私の名前はエリカ。旅行代理店で働いています。もちろん趣味は旅行。自分の旅行好きを生かしてお客様にも楽しい旅行プランを提案したいと思い、今の仕事に就きました。今でも連休ができるたびに旅行に行っていますが、最近では仕事にも活かせるようにと様々な地域に足を運び、情報収集に努めています。この通り、仕事と趣味とで充実しきっていた私は、35を過ぎた頃には結婚なんて諦めていたのですが、なんと、つい先日、プロポーズをされたのです。相手は5歳年上の大地。彼の家は地方で旅館を経営していて、私が旅行に訪れた際に若旦那として修行していた彼から猛烈なアプローチを受け、付き合うことになったのです。大地は一人っ子で、旅館も家族経営。しかもその地域に唯一の旅館ということもあり、嫁いだ後は私も若女将として修行する未来は容易に想像できました。なのでプロポーズされた時は少し悩みましたが、きっとこれが最初で最後の機会なんだろうと思った私は、プロポーズを受けることにしたのです。しかし、義両親への結婚の挨拶の時、私の嫌な予感は当たってしまいました。うちはこの地域で唯一の由緒正しい旅館だ。結婚したら若女将として修行してもらうことになるが、その覚悟はできているのか？はい、家族として旅館に尽力したいと考えています。尽力って言われてもね、大地から聞いたけど、あなた帰国子女なんでしょ？はい、父の仕事の関係で短い期間ですが、イギリスで暮らしていました。ふん、どこで暮らしていようが構わないが、礼儀は分かっているのか？え？そうね、こんなこと言いたくはないけど、ちゃんと日本のしきたりとかご存知なのかしら。嫁としても女将としても、その辺はしっかりとわきまえてもらわないと困るのよ。帰国子女といっても数年だけですし、海外の観光客にご利用いただいた場合はお役に立てるかと。ふん、いいご身分だな。まあ、結婚するのはいいとして、女将になるのは簡単じゃないわよ。ましてやあなたのように日本の常識が欠けている場合は余計に時間もかかるだろうから、今すぐに仕事を辞めなさい。いいわね。義両親は私のことがあまり気に入らないそうで、頭から私が帰国子女を鼻にかけた礼儀知らずと決めつけてきたのです。この先が思いやられそうだな。仕事に関しては予想がついていたので、前もって辞表を出しておきましたが、義両親のあの言動には少し応えました。ですが一度覚悟を決めた以上、前に進むしかないと思った私は、明るく振る舞おうとしたのですが、義両親はそうはさせてくれなかったのです。帰国子女って言うけど、学校はちゃんと通ってたの？はい、高校からイギリスの学校に通っていましたが、大学も卒業しています。なんだって？その瞬間、義両親が顔を見合わせて驚いた様子でした。じゃあ君は中卒ということか？いえ、ちゃんと大学も出て必要な教育は受けてきましたよ。でも、日本の学校じゃないんでしょ？日本の学校でなきゃ日本の礼儀作法は学べないだろう。はあ、中卒がうちの嫁になるなんて。散々の言われように大地に助けを求める私。まあまあ、父さんもお母さんも落ち着いて、エリカもうちの嫁として頑張るって言ってるから認めてあげてよ。大地は守ってやったぞと言わんばかりのドヤ顔を私に向けてきましたが、全くフォローになっていません。認めてあげてよ。確かに日本の学校ではないものの、私はちゃんと大学を卒業しています。そんな言われをする覚えはありません。とても腹が立ちましたが、相手は一応愛する大地のご両親ということで、笑ってその場はやり過ごしました。ただこれは、抱え込んだままでは、後々大きなストレスになると思い、家に帰ってから大地と話し合うことにしました。なんとか認めてもらえてよかったね。よかった？ねえ、ご両親の言動を見て何とも思わなかったの？まあ、相変わらず厳しいなとは思ったけど、いつも通りだったよ。でも私はちゃんと大学も出てるわ。中卒だなんて言われるのはおかしくない？まあ、こればかりは価値観の違いだからね。相手にするだけ疲れちゃうよ。そう言うと、大地は眠りについてしまいました。私が傷つくことは何とも思わないのかな。本当にこの人と結婚してもいいのか不安になりながらも、
結婚式の準備に取り掛かると、そんなことを考える余裕もないくらい忙しくなってしまいました。式場も日程も決め、念願の衣装合わせを控えた前日、大地からとんでもない話を持ち出されたのです。あのさ、明日の衣装合わせなんだけど、母さんも来るらしいから。は？そんなこと聞いてないんだけど。俺も急に言われたんだよ。なんとかうまくやってくれよ。な？うまくって、だいたいなんで姑が衣装合わせにまで来るのよ。しょうがないだろ。一緒に見たいって言うんだから。そんなこと言われたって、明日はお姉ちゃんも来るのよ。衣装合わせは私の姉、アリサも一緒に行くことになっていたのです。お姉さんにも仲良くするよう頼んどいてくれよ。そう言われても。俺も母さんには余計なこと言わないように念を押しておくから、頼む。大地に懇願されて、私は仕方なく義母の同行を承諾しました。そして当日。お母さん、お久しぶりです。あら、久しぶりね、エリカさん。今日はうちの嫁として恥じない装いをしてもらうために来たのよ。ありがとうございます。お久しぶりです。姉のアリサです。妹がいつもお世話になっております。あなたも帰国子女なんでしょ？結婚式に参加するのは仕方がないけど、私たちに恥だけは欠かせないでよね。そう言い捨てると、そそくさと衣装を見に行ってしまったのです。義母の発言に聞く耳を持たないようにと念を押していた姉も、イライラしているのがわかりました。和装はないのかしら？ご用意はできますが、ウェディングドレスをご希望と伺っているのですが。はい、そうです。ドレスでお願いします。エリカさん、うちの嫁になるなら和装に限るわ。なんなら今すぐ親善式に変更するべきよ。母さん、それは困るよ。もう招待状だって送っちゃってるんだから。じゃあ和装にしなさい。ちょっと、エリカたちの結婚式なんだから、二人の好きにさせたらいいじゃないですか。ダメよ。あなたたちにはわからないだろうけど、うちの旅館は和を重んじる由緒正しい旅館なの。恥ずかしい格好をされたら困るわ。案の定と言うべきか、義母は暴走し始めました。大地は式さえ予定通りに挙げられればそれでいいといった様子で、始終義母の言いなり状態でした。結果メインの衣装は義母の選んだ和装となり、お色直しでドレスを着れることになったのです。不満ばかりでしたが、和装選びに夢中の義母を放ってドレスを選ぶ私と姉。これはちょっと露出しすぎかな。あんたはスタイルいいんだからそんぐらい出したって問題ないわよ。でもちょっと派手すぎるかなって。せっかくの晴れの舞台なんだから派手すぎるくらいでいいんじゃない？姉に背中を押されたくさん試着し、3着まで絞り悩んでいると、和装を選び終えた義母がやってきました。なーにこのドレス。この中から選ぼうかと思って。いや、ありえないわね。私がいなきゃドレスの一つもまともに選べないの。どういうことですか？はあ、これだから中卒は。いい？結婚式はうちの嫁を紹介するための場でもあるの。そんな派手で下品なドレスじゃ、私たちが恥をかくのよ。そう言って、義母はかけられたドレスを見て回りました。でも、ドレスは私が選んでもいいっておっしゃってましたよね。言ったけど、常識の範囲内での話よ。やっぱり日本で教育を受けてないと常識がわからないのね。あからさまに大きなため息をつく義母。これがいいわね。義母が選んだドレスは露出を最大限に控えた古臭い型のドレスでした。これですか？今時こんなの選ぶ人いませんよ。うるさいわね。郷に入っては郷に従えって言うでしょ。あなたは私たちに従っていればいいのよ。あまりの物言いに言葉を失う私と姉。目で大地に助けを求めましたが、まあエリカは美人だから何着ても似合うんじゃないかな、と義母を擁護するようなことしか言いません。結局、私の意見は最後まで通らず、衣装はすべて義母の選んだものに決まりました。なんなのあの姑。帰国子女だってバカにして、選んだドレスも古臭いし。古い考えの人なのよ。相手にするだけ無駄だから放っておいてあげて。あんた、本当にあんな親がいる家に嫁いでいいの？そうね。でもプロポーズを受けた時点で覚悟は決めてたし、もうここまで来たからには引き返せないかなって。怒りに震える姉を諭して、なんとかその日は終わったのでした。
正直婚約破棄することも考えたのですが、このくらいのことで負けちゃいけない、いい嫁にならなきゃ、と、この時の私は思い込んでいたんだと思います。そしてやっと迎えた結婚式の当日、それまで義両親はドレス選びに始まり、席次やら引き出物まで全てに干渉してきました。大地はいつも義両親の顔色を伺うばかりで、全く私を助けてはくれません。しかし、この日ばかりは主役は私たち夫婦です。義両親のプレッシャーを感じながらも思い切り楽しむつもりで控え室で待機していると、大地と義両親が訪ねてきました。花嫁姿の私を見た大地は口を開けて目を輝かせていました。エリカ、すごく綺麗だよ。和装もすごく似合ってるね。望んだ衣装ではなかったものの、褒められるとやっぱり嬉しいものです。ありがとう。大地もかっこいいよ。これからの晴れ舞台に向けて気分が高まっていく私たちをよそに、義父が口を開きました。エリカさんのこと調べさせてもらった。え？本当にうちの嫁としてふさわしいか不安だったからな。そうですか。特に何もやましいことがなかったので、義父の一言にはただ単に拍子抜けしました。一つ聞きたいことがあるんだが、君のお父さんは畑を所有してるそうだね。ああ、そういえば、以前買ったと言っていた気がしますけど、それが何か？いいや、事実確認がしたかっただけだ。そう言うと、義両親たちはそそくさと去っていきました。一瞬義母がこちらを見て、にやりと不穏な笑みを浮かべた気がします。それから少し経ち、スタッフに呼ばれ会場に通される私。式は滞りなく進み、披露宴が始まりました。会場には私の友人に加えて、大地側の主に義父がお呼びした、地元の有力者が大勢参列していたのですが、みんなが華やかなお祝いムードに包まれる中、事件が起きたのです。突然、マイクを手にして話し出す義父。この度は息子の式に参列していただき、誠にありがとうございます。息子はとても素直で誠実な男です。彼が選んだ相手であれば、どんな娘であろうと受け入れる覚悟をしておりましたが、例外もございます。それは息子をはじめ、我が旅館に害を与える場合です。人のつながりは信頼で成り立っております。しかし、この嫁と来たら、自身の身分を偽り、息子に近づいてきたのです。お恥ずかしながら、息子は結婚詐欺にあったのです。申し訳なさそうに長々と話を進める義父。傍らにはわざとらしく涙を拭う義母の姿がありました。何も聞かされていなかったのでしょう。大地が慌てて口をパクパクとさせていました。それを知ってか知らずか、義父はまだありもしない話を続けます。高校すら出ていない中卒で、非常識なボロ農家の嫁はこの家にはふさわしくない。故に、この式が終わったら離婚させようと思います。今回、このような悲劇を引き起こしてしまったのは、私たちの不徳の致すところ、お忙しい皆様を巻き込んでしまい大変申し訳ございません。どうか今日は日頃の労を癒す場としてご利用いただければ幸いに存じます。そして今後とも我が旅館をどうぞよろしくお願いいたします。深く頭を下げる義両親。突然のことに騒然とする参列者と式場のスタッフ。私も何が起こったのか把握できず、ただ呆然とその光景を眺めていることしかできませんでした。誰もがどう立ち回ればいいのか、右往左往している中、私の親族席から姉が飛んできて、義父からマイクを奪ったのです。今のお話はすべてデタラメです。会場内が静まり返ります。私は新婦エリカの姉です。今から真実のみをお話しします。私たちはエリカが中学を卒業すると同時に、父の仕事の都合でイギリスに渡りました。確かにエリカは日本での教育は中学までしか受けていませんが、イギリスで高校大学へと進学しています。しかもエリカが卒業したのは、あの有名なケンブリッジ大学です。大地さんは知っていたはずですよね。姉の問いかけに応じて、一斉に大勢の視線が向くと、大地は急におろおろとたじろぎ始めました。嘘をおっしゃい。本当は底辺大学にやっとの思いで入学したのに卒業できず、恥ずかしいから有名な大学の出身と名乗っているのよ。そうよね、大地。どういうこと？私が問い詰めると大地はその場に耐えかねて泣き出してしまいました。お前が悪いんだよ。俺はただエリカの学歴が羨ましかっただけなんだ。大地の発言に会場が凍りつきました。大地、どういうことなの？
一番慌てていたのは義両親でした。たとえ有名な大学を出ていようと、日本の教育を受けていないことには変わりないだろう。ボロ農家の娘はボロ農家の娘らしく、もっと身の丈に合った相手と結婚するべきだ。何としても私を悪者にしようとする義父。はあ、失礼ですが、私たちの父をご存知かしら。深くため息をつく姉。見かねて温厚な父が立ち上がり、姉からマイクを受け取りました。ただいまご紹介に預かりました。エリカの父です。何を勘違いされたのか存じ上げませんが、私はホテルを経営していると顔合わせの席でご説明したはずですが。そう、私の父は日本では知らない人はいないであろう超有名ホテルの経営者なのです。私がイギリスに行った理由も事業を海外に展開していくためでした。どういうことだと義母に説明を求める義父。義父が把握していないのもそのはず。顔合わせの席で義父は自分の自慢話しかせず、人の話には全く聞く耳を持っていなかったのです。確かに地方に畑を持っていて、ろくな収穫もできていないって、調査報告書に書いてあったのよ。ほう、調査報告書ですか。確かに畑は所有していますよ。趣味の一環としてガーデニングでも始めようと思ってね。でも、結果的に全部枯らしちゃってうまくいかなかったのよね。あの時は事業拡大であまりに忙しかったからな。アリサが無事にホテルを継いでくれたらリベンジするつもりだよ。みるみるうちに青ざめていく義両親。娘たちから話は聞いていましたが、今回の言動であなたたちが私の娘と全く釣り合わない人たちだとよくわかりました。娘の戸籍に傷がついたのは癪ですが、このままそちらに嫁がせるわけにはいきません。私も2人の離婚に賛成です。父はそう言い放つと私の方を向き、にこりと笑って、お前はどうだいとマイクを渡してきました。私も父と同意見です。義両親からは罵倒され、この衣装も席地も引き出物も全部義母の選んだもので、私の意見は何一つ通りませんでした。こんな幸せの未来の見えない結婚はやめます。私が胸を張って言い切ると、私のご招待した友人たちからよく言ったと歓声が上がりました。待てよ。俺は絶対に離婚なんかしないからな。みっともなく泣きわめく大地。私を守ってくれないどころか、一緒になって貶めてくるような相手と添い遂げるほど、私もバカじゃないんで、さようなら。そう言い捨てると、私は姉に促され会場を後にしました。その後、義両親や大地から頭を下げられ、離婚しないでほしいと懇願されましたが、もちろん断固拒否。折半の予定だった結婚費用に加え、名誉毀損で訴え、多額の慰謝料を請求し離婚が成立しました。後で弁護士から聞いた話では、今回の一件はどうやら大地が義母に嘘を吹き込み、それを信じきった義母は私を貶めたい一心で、何も知らない義父に調査書を都合のいいように解釈して伝えたんだとか。あまりに間抜けな話すぎて、こんな人たちに振り回された自分が恥ずかしくて仕方ありませんでした。しかも自身の見栄のために、あの式に地元の有力者やひいきにしてくれていた人たちを片っ端から呼んでいたせいで、その人たちからの信頼を失い、今では閑古鳥が鳴いているそうです。あの結婚式のせいで仕事を辞めてしまった私は、父に勧められ、広報部としてホテルの経営を手伝うことにしました。その噂を聞きつけてか、大地からは再婚してほしいやら、ご養子にしてほしい、再婚できなくてもいいから雇ってほしいと、ずうずうしい連絡が大量に届いたのです。私は呆れながらも弁護士に相談し、法的な脅し文句を突きつけてもらったことで簡単におとなしくなりました。あれから数年が経ちましたが、義実家の旅館は当然経営が苦しくなり、静かに幕を下ろしたそうです。私としては、あの地域自体はとてもいい環境だと感じていたので、近々旅館の跡地にホテルを建ててやろうかと計画しています。